寒気を伴った低気圧の影響により、午前中に県内各地でやや強い風を観測しました。日本海上空にある寒気を伴った低気圧の影響により、県内では今朝、沿岸部を中心にやや強い風が吹き、室戸岬では 13.8 メートル、足摺岬では 12.8 メートル、高知市では 12.3 メートルの風を観測しました。県によりますと、風による被害は確認されていません。現在、県内沿岸部の市町村には強風注意報が出されていて、高知地方気象台は午後9時ごろまでは強い風が吹く可能性があるとしています。